こんにちは。お元気ですか？幸いは元気です。今日も相変わらず頑張ってます。さて、今日はちょっとその前に選挙の話したいです。昨日 YouTube を見ていたら、芸能人の方々が僕たちも選挙に行きますっていう動画を上げてらっしゃいました。すごいなと思いました。それだけ今の日本に危機感を持ってます。これだけ日本人がダメになった。それは私より、そうですね、10歳年上の方々と私たちぐらいのこの14、15年の間に生まれた人間たちが日本をダメにしたんです。私たちは貧しい中で育ちました。だから自分の子供たちだけには贅沢をさせたかった。好きなものを買い与えたかった。そして私たちは子供に言いました。親のことは考えなくていいよ。自分のことを考えてくれたらいいから、親は親でやっていくから気にしなくていいよ。それは親のある意味素直な愛だったと思うんだけど、でもね、子供たちって素直だから、それを完全にきれいに頭の中に入れました。だから親のことまで考える子供って少ないです。たまに親に電話してやろうとか、そういう子たちも少なくなりました。親は年を取っていく自分が寂しくてたまらなくなります。だからあの芸能人の方々と同じように、私の年代の方に言いたいのです。選挙に行きましょう。選挙に行って、今この日本が壊してしまった責任を私たちは取らなければいけません。どこどこの党じゃなくて、本当に日本を考えている党が今ありますか？本当に自分たちのことを考えてくれている代議士がいますか？私は正直言っていないと思います。投票用紙に一行加えてほしいところがあります。何人かの名前を入れるところに適任者なしという欄が欲しいです。誰を入れていいか分からないときにね、適任者なしって入れるっていうのところにチェックするだけでね、代議士ってね、やばいと思うんですよ。必死になると思うの。なし入れたらどうしようって。それからね、言っときますけど、民主主義って何か知ってますか？選挙に自分が行きたいっていますよね、代議士さんたちがね。あの人たちは偉い人たちじゃないんですよ。あの人たちは私たち国民の代わりに私たちの言葉を代弁するために言ってもらう方々です。要するに小遣いです。先生ではないです。だから自分たちの言葉を国会に行って口にしてくれない人は投票する必要はないんです。合格っていうかね、あれなるまではペコペコしておいて、終わったらふんぞり返って威張ってる。悪いけどあんたの小遣いじゃないっていうの。私たちの心を代弁するために行く人でしょ。だから皆さんも今回の投票用紙に自分たちのことを本当に代弁してくれている方を投票してください。多分
正直言って言いません。その時だけは言います。でも本当に思ってる方はいません。自分たちが当選したいだけです。そういうふうなろくでもない国を作ったのは私たち年配者です。そして太平洋戦争第二次大戦からこの国は何も変わっていません。腐ってます。皆さん投票行きましょう。自分たちの気持ちをきちっと国に出しましょう。そして私たちの代わりに本当に言ってくれる人を選びましょう。そうしないと私たちの子供の代、孫の代、もうこれ以上親子の絆も家族の絆も何もない日本をやったら AI だらけですよ。日本人自体が。私は中国人や韓国の方が好きです。なぜかというと、あそこはね、いろんなのがあるんだろうけど、一つは家族をすごく大事にするの。本当に大事にするの。だから私はそれが好きです。考えてください。お願いします。さて、他の話しましょうか。ちょっとね。今日はまたちょっとあんまりいい話じゃないかもしれないけど、この前から私嫁姑の話をしてますよね。では、娘さんをお持ちのお母さん、お父さん、あなた方はもしこれが息子だったらと思ったらゾッとしていませんか？娘でよかったわ、息子だったらあんなふうにやられて終わりだなって思う方は正直言って多いと思います。その息子さんをお持ちの、例えば私でもそうですけども、息子をお持ちの親の気持ちになったら、あなた方親がお嫁さんに、娘さんに、たまにはね、向こうに孫を見せに行きなさい、そう言ってあげませんか？親っていうのは子供を産んだだけではないんです。いいも悪いも死ぬまでに子供たちにいろんなことを教えていく教師なんです。自分がこうだったら、私はこうだって、私は幸せだじゃなくて、自分たちがああだったらどうしようっていうことをまず考えてほしいんです。私もいろんなことがあって、ただ私はいっぱいいろんな意味の罪を犯してきてるから、法律的な罪ではなくてね、いっぱい心の罪を犯してるから、だから人に裏切られたりいろんなことがあってもね、私はしょうがないよねって思うの。人を泣かしたもんね、人を裏切ったもんね。だからこれぐらいのことがあってもしょうがないよねって私は諦めます。ちいちゃんの時からの罪を私は覚えてます。悲劇のヒロインに聞こえるかもしれないけど、そうじゃなくって、罪を犯した恐ろしさ、怖さ、それがどんどんぐさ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 くるんです。ある時息子が友達を連れてきて、何気なしにうちのおかんはさ、昔高校でさ、ああでさって笑いながら言ったんですね。
私は息子たちを送った後に息子に代にしました。簡単に人の過去を言えるあなたはそれだけ偉いの？お母さんが今でもどれだけ傷ついてるかあんたに分かるの？もっと最後までそうやったらお母さんにとどめを刺しなさいって言いました。ここまで人に言ったらあんたお母さんにとどめを刺すことができるよって。ごめんなさいって息子が謝ってきました。昔は私は地獄に行くと思ってました。会う時変な話、キリスト教に出会って、私はクリスチャンだけど教会行かないんですけどね、クリスチャンなんだけどはぐれクリスチャンなんだけど、そのイエス様に惹かれたのは何もその神様っていうのは罰を与えない。苦しい思いをした人間はした人間ほど包んでくれるっていうふうに来てたからです。教えてもらったからです。なんか本当に心がゆったりしてました。でも今でも私は自分の犯した罪を重く受け止めてます。死ぬまで消えることはありません。じゃあその消えない罪をどうしたらいいかっていうと、同じように辛い思いしている人たちを笑顔にすることだと思ってます。受け止めることだと思ってます。それが私の償いだと思います。それがどこまでやっていけるかどうかはわからないけども、でも私は死ぬまでに一人の人でもいいから笑顔にしていきたいと思います。私と同じように高齢者の年配の方々、皆さんたちも同じように人を気をつけない人はいないと思います。じゃあなおのこと相手の辛さ、悲しさ、寂しさが分かったら自分でできる愛を受け止めるっていうかな、苦しさを受け止めるっていうかな、与えることじゃないです。それはそうね、やっぱりお互いに愛を受け止め合うっていうのかな、そういう関係を作りませんか？昨日も言ったように全力で逃げなきゃいけない人は逃げなきゃいけないけどね、話し合いができる人は話しましょうよ。挨拶ができる人は挨拶しましょうよ。そしてお互いを癒し合って生きていけば、この腐った日本でも少しずつ生まれ変わっていくかもしれません。一人だったら何にもならない、できないじゃなくって、一人ずつがそうして、例えば昨日言ったおはようございますでも何でも挨拶でもいいから始めませんか？そして日本を再生させましょう。今日はなんか変な話になっちゃったけどごめんなさいね。
そうだ、私ね、概要欄にこれから私の LINE-ID を入れていこうと思ってます。なんだかんだこう、連絡くださいって言ってもしにくいですよね。だからなおのこと、LINE-ID を変えてきますから、寂しい人、辛い人、死にたいと思う人、私の LINE に連絡ください。24時間、1年365日、いつでも OK です。ではまたお会いしましょう。今日もあなたのこと大好きですよ。愛していますよ。またね。じゃあね。